今日はどんな愛をぶつけ合えるのかしら。今日はどんな愛をぶつけ合えるのかしら。全力を出し切った者だけが今日の勝利を手にできる。積み重ねた努力のすべてをここに叩きつけろ。スタンバイゴー。噂通りの実力。さあ先手を取ったぞ。頑張って。一気に決める。頑張って無傷で乗り切れるか。見てなって。やっ私の攻撃は痛いわよ。意外と効くでしょ。さあ腕の見せどころだ。これよ。しっかりしてよ。ボコボコよ。さあ無傷で乗り切れるか。いくっしょ。私の攻撃は痛いわよ。私に見とれなさい。そこね。いいところで回ってきた。これはどう。そっち。入った。もらったわ。そんな。ワンチャンきた。私が決めます。そっち。そんな。ぶっ飛ばしてやる。ボコボコよ。これから先も楽しみだ。体調も気力も十分。どこからでもどうぞ。どうしたの？何か考え事？そろそろメニューは決まったかしら。さっぱりめのチョイスね。まあここの海鮮料理は美味しいし、私も同じものを選ぼうかしら。シオンはどうするの？今日はサイン会にファンの前でマシンに乗ったりと、いろいろ疲れたでしょう。別に私は何でもいいからヘリーさんが決めて。じゃあ体力をつけるために焼肉なんてどう？この前も同じだったじゃん。モデルは体型維持も仕事のうちなんでしょ。あらそうだったわね。じゃあカロリーが高くなくて栄養あるものを一緒に探してくれるかしら。ああ分かった。って何、私たちをジロジロ見て。ガラテアを立ち上げた時に街を歩いてたらシオンを見つけたのがきっかけね。ぶっきらぼうだけどどこか儚いというかメランコリックな雰囲気を醸し出してたわ。けど私のプロデュースはギャップが狙いだし、体型的にもティーン向けにするつもりだった。
だから一目シオンを見た瞬間、全身に電撃が走ったわ。もうこの子しかいないってね。私は別にそうは思わないし、ヘリーさんが自分でモデルをやればいいんじゃないの。私は身長の割に胸が大きすぎるし、年も不相応でアンバランスすぎだわ。ネレイデスは本来高級ラインが売りのアパレル会社だから、ガラテアは異色なのよ。なんせ質のいいものを低価格で提供してるのだから。それにネレイデスを身近に感じて、より多くの商品を手に取ってもらいたい理由もあるのよ。そうなると客層は自然とティーンを相手になるし、デザインもその層向けのものになるのよ。そしてあなたはティーンのアイコンになりうる存在。それにスタイルも完璧で、衣装が映えやすいのよ。加えていつもブルーな感じを漂わせてて、私の作った服とのギャップも体現できる。そんな芸当ができるのはあなたしかいないのよ、シオン。あなたは誇るべき我がガラテアのモデルだわ。そう、私は別にお金さえもらえれば何でもいいけど。あなた自身はファッションには興味はないの？その気があれば世界とも勝負できるわよ。興味ない。この仕事は割がいいからやってるだけ。正直マシンに乗るのだってめんどくさいし。そう、私の手であなたを磨いていくのもやりがいがありそうだし、別にいいのだけど。期待してなさい、シオン。流行の最先端を歩くこの私があなたを完璧にプロデュースしてみせるわ。そんなシオンも今日で身バレして終わりそうになってたけどね。その口止めにあなたを呼んだのよ。あの子たちがバラそうとしても止めてくれる立場だしね。あのイルカって子がかなり懐いているみたいだし、信頼はできると思っているわ。もう何でもいいし。それよりご飯来たから食べていい？ええ、たくさん食べてまた明日も輝きましょう。さあ、あなたも食べなさい。これは今日サイン会に来てくれたお礼と口止め料。今後はこれに免じてバラさないでくれると助かるわ。あなたのお友達にもよく言い聞かせてくれると助かるわ。あの子たちくっついてきそうだし、学園で会うのしんどそう。どんなターゲットが来ようともしっかり撃ちます。張り切っていきましょうか。おかえりなさい。さて、練習にする？試合にする？それとも…カブトムシってなんだかクールに見えませんか？そうかしら。私はそうは思わないけど。